私の父がですね、建築とは直接関係ないんですが、昔ですね、少年クラブっていう少年向けの雑誌があって、そこでですね、戦前からですね、戦前ですからそんなに物が豊富にあったわけじゃないですから、紙のですね、組み立ての模型をその付録で作る、そういう作家だったんですね。そしてそれはですね、当時として本格的なものを目指したということで、かなり話題にはなって、大人のですね鑑賞にも耐えるような、そういうものを作る作家であったんですね。そういうことを身近に見ていて、多少なんかそういうことについての興味というものはあったんですね。そして、私はどちらかというと絵を描くことだとか、絵を見ることだとか、それから音楽を聴くことだとか、そういうことがかなり小さい時から興味があったんですけども、だんだん自分の道をこう考えていくときにですね、やはりそういうものと関係があるような中で、もう少し実学的な道がないだろうかというふうに思って、そういうの中で、建築というものをやるようになってというのが一つのきっかけといえばきっかけだったのかもしれません。私はですね、学部を卒業してからですね、昭和39年のオリンピックが終わった直後で、まだその余熱がある時代、高度成長期でですね、非常にこの建築の世界も非常に活況を呈してた頃、したがって皆さんですね、民間会社の建設会社とか設計事務所に行く方がほとんどだったんですけども、私はですね、少し変わってたのかもしれません。早稲田大学の卒業生としてはですね、あまり目を向けてなかった館長に当時入りました。しかも最初はですね、どちらからかというと、建築と直接の関係のない当時の通商産業省、現在の経済産業省ですけども、そこで建築材料に関わるような、いわゆる行政ですね、そういったことを最初2年間やりました。これはですね、後から考えてみると非常に良かったというかですね、いろんな意味で、世の中のそういうところを通していろんな関わり、いろんな考え方、仕組み、そういうことを考える上ではね、非常に私としてはその2年間というのは非常に良かったような気がします。それから建設省、当時の建設省に変わりました。その当時の建設省は東京オリンピックの国立競技場を実際に設計した部門があったりですね、その実務の世界でもかなりな組織があったわけですけども、そこの中に入って、最初ですね、私も大学では構造、松井先生のところで、学部ですけどいろいろ卒業論文なんかやったんですけども、そこで建設省でもですね、構造の方を最初やりました。これもですね、最初ですね、私としてはあんまり気が進まなかったんですね。もうちょっと他のことをやってみたいと、計画的なことをやってみたいという気持ちが非常にあったんですけども、3年ぐらい構造の方をやるということでやってい
ましてですね、その構造のですね、ほんの3年間かじったという、これがまた非常にですね、今から考えるとやはり非常に良かったなという感じがします。その後建設省ではですね、筑波研究学園都市の関係の仕事を中心にしていろんなことをやらせていただいて、その後ですね、少し世の中の事情が変わってきたんですね。今から考えると何かというと、ストックの時代に入ってきたということで、維持管理とか改築改修、そういったものがだんだん見直されるようになってきたということで、これは筑波研究学園都市も一度都市が整備されると、あとは維持管理とかそういうことが大事になってくるわけですが、そういう中で、そういう維持管理を進めるというような部署に行きました。これもなかなかまだその走りですので、いろんな先生とお目にかかっていろいろ勉強する機会がありました。そして、それからですね、今度は宮内庁に、席を移したわけですね。最初は昭和天皇が崩御されるということについて、それに関わるいろいろな大承久を作るだとか、いろいろそういったことに関わる。それからですね、あと例えば天皇御所の新築、これは内井正蔵先生が設計されたわけですけど、そういったことに関わり、あるいは池原先生、技術顧問としてお願いしてですね、今井先生の設計された東華学堂のこれの改修のようなことですね、あるいは東宮御所の改修、大体その改修についていろいろ仕事をしましたが、これは一つのこの新鋭、新しく作るのとはまた別な意味の難しさがある。そして、その中で、その改修とかですね、一見、普通ですとやはりどうしても新鋭工事に比べるとちょっと地味になるという感じに思われていたものの中で、その意味だとか面白さっていうのが非常に強く感じるように、なったんですね。これはやはり、一つの収穫ではなかったかと思います。そしてですね、旧日光玉沢御用邸、要するに戦前その玉沢御用邸というのがあって、戦後は栃木県に移管されたわけですが、これが一部が江戸の紀州藩の江戸中屋敷を移築しているということで、現在ですね、あれだけの江戸時代に、大名屋敷があったわけですけど、その現物は一つも残ってないわけですね。そしてだけどその一部をそのまま移築していると、その日光玉沢御用邸なんですね。そしてそれにですね、明治時代、それから大正時代の当時の最高の木造技術の集積ともいえるようなもので、この日光玉沢御用邸っていうのはできたわけですけども、それが戦後ですね、もうほとんど、荒廃してたと。そのことに宮内庁としてですね、委員会だとかいろんなことに関わって、これはやはり後世の人にね、一般公開するわけですから、一般の方にも見て理解を深めていただくということと同時に、専門家にですね、建築のいろんな専門家の方にも参考になる、そういう目にも耐えるようなものにしたいと
ことで、その記録をしっかり、取って保存するというようなことですね。そういうことを、いろんな方と協力して、進めました。それに対してはその修復の記録を作る、あるいは修復保存工事をしたというようなことでですね、建築学会賞をもらうこともできまして、それからそれは後々にですね、大事に、していっていただくと、そういうような形のためにもですね、重要文化財ということを登録をしたと、そんなようなことになっています。そして、当時ですね、いろんな宮内庁のことをやってることで、いろんな委員会であるとかいろんなことの関わりの中で、飯崎史郎先生という方ですね、前の明治村の館長の人だった方ですが、この方が61回の式年遷宮の議官をやられていたということで、飯田先生のご縁いろいろあってですね、62回の式年遷宮の技術総会という大役を、やらせていただくことになった。